Stone Hunters. 皆さんこんにちは。石狩振興局環境生活課の高田です。僕は今日どうしてこんなところに来ているかと言いますと、ちょっとまだ何も知らされてないです。この格好で挨拶をしてくださいというふうにしか言われてないんですけど、今日は一体何をするんですか？今回高田さんにはキャンプ飯を作ってもらいます。キャンプ飯。アウトドアとかも流行ってるかっていうことですね。そしてただのキャンプ飯ではなく、はい、鹿肉を使用したキャンプ飯に挑戦してもらいます。ジビエ料理っていうことですね。こちらで用意したエゾ鹿のもも肉をメイン食材としてジビエ料理に挑戦した後、簡単な食レポをしてもらいます。視聴者さんの皆さんにジビエ料理の魅力が伝わったと私が判定して合格が出れば帰れます。合格が出れば帰れる。作る料理は高田さんにお任せします。用意されたもので一品完成させてください。ここにあるもので一品作るということですね。何作ろうかなって悩んでたんですけど、これはもうチンジャオロースを作れっていうことで大丈夫ですか？いやー、お任せですね。お任せ。じゃあチンジャオロース作ります。はい。はい、ということで早速キャンプ飯に挑戦してもらうというわけですが、いや、もう寒いんで早くやりましょう。続けましょう。それではピーマンからまずは切っていきたいと思います。一個質問していいですか？なんで俺こんな格好させられてるんですかね？ジャージ上下。動画的な面白さも食べたらこうなっちゃってる。動画的な面白さのためだけに俺こんな格好させられてるんですか？じゃあ、こんな感じで切り終わりました。それではメインの鹿肉切っていきたいと思います。ちなみに高田さん、鹿肉の栄養価どれくらい高いか知ってますか？いやー、ちょっとすいません、詳しくないです。牛肉の赤身サーロインと比較するとカロリーは約半分なんです YouTube 撮ってるからってそんな無理しないでください。全然。そして脂質は約5分の1、鉄分はほぼ2倍となっております。2倍ですよ。それはヘルシーですね。そうなんです。最近ではスーパーでも販売されるようになってきましたしね。はい、ということを高田さんが発信していかなきゃダメなんですよ。はい、すいません、頑張ります。はい、鹿肉こんな形で切り終わりました。それでは切った野菜を炒めていきたいと思います。まずは油を、これ絶対落とす。 OK。 キャンプっぽいよ今。すごいみかんいいっすね。では続いて鹿肉を炒めていきたいと思います。いけ。高田さん、ここでクイズです。はい、いきなりですね。鶏肉は柏、馬肉は桜、イノシシ肉はボタンと呼んでいますが、鹿肉は何と呼ばれるでしょうか？なんだろう。どっちも植物ですもんね。そうだね。なんだろう。イチジクで。イチジクでいいんですか？正解はもみじ肉です。それではチンジャオロースの素入れて炒めていきたいと思います。よいしょ。こういう外でキャンプ飯を作るってなると、料理の素を持ってきた方荷物にならなくてすごい便利なんじゃないかなって思いましたね。それでは先ほど切った野菜を入れていきたいと思います。これ一番緊張するかもしれない。ちゃんと鹿肉食うの初めてかもしれないです。マジで？はい。いいんじゃない？いいんじゃない？いいですか？よいしょ。はい、チンジャオロース完成しました。それでは完成したチンジャオロース食べたいと思います。いただきます。美味しい。鹿肉私初めて食べたんですけど、臭みとかもなくてすごい柔らかくて美味しいです。とても。小原さんもどうぞ。いや、僕はいいです。何ですか？僕はいいです。しょうがないな。はい、しょうがないなって何ですか？うまいわ。合格合格。あっさりすぎません？合格。普通にうまかったし、食レポもギリギリ合格でしょ。はい、というわけでギリギリ無事に合格も出たところですが、今日一日ジビエキャンプ飯を作ってみていかがでしたか？
このもう自然の中で料理をするっていうことがすごい貴重な体験といいますか、すごい新鮮だったんで、まずそこがすごい楽しかったのと、ハンターさんとか狩猟やられる方はきっと獲物を捕獲するところから始めて、お肉を解体して自分で料理するっていう事前の工程がこうあるだけで、やっぱり楽しさだったり美味しさとかも増してくるんじゃないのかなと思いましたね。じゃあ次は捕獲からということでよろしいですか？いや、ちょっとそれを、いやーでも次捕獲からじゃないと動画の展開的にも。じゃあやります。やります。ご視聴ありがとうございました。石狩振興局環境生活課では、狩猟ってなんだろう、ハンターになるためにはと考えている方にぴったりな情報をお届けする石狩ウドゼロイン計画というページを作成しました。現役ハンターに狩猟の魅力についてインタビューした内容も掲載しております。概要欄に URL を貼っていますので、クリックまたは石狩ウドで検索してぜひご覧ください。以上、石狩振興局環境生活課でした。